頑張ります。まあ、基本の時間ないんですけど、ちょっと体を動かしましょう。はい、その場、開始中断。はい、はい、右肩から上段、クリボン関です。10本。はい、開始中断。はい、左寄って、今度は中段で切ります。右肩から。いけないので、そうすると中段から、普通は乱れからやるのを中段側からパッと押さえてますね。でこれは止まらずに持っていくと、押し手目ですから手首を押さえて、しかも正中線の方向へ押さえてます。こういう状態で離れていくんです。待機構え、開きですね。これ順突きが来ますから、それに対してこれは水月返し、同じように構えても今度は下げてますから三日月という形です。立ち方はやや待機ですから猫足立ちになってます。後ろ身は下がれるんですけれども、突っ込んできた時どっちを使うのか、仮足を持っていくのか、あるいは、ね、同じ状態でもサイドまで入ってます。入り身の仕方は違う、タイミングが違うんでね。そして押し倒しに持っていく、ここの違いがありますと、同じ立ち方でも、ね、こう受けて完璧に五の瀬です、これ。そして空いた三日月へ振り付ける、水月返したすれ違い玉に突いてきた時にもう当て身が入ってます。すれ違いでます。タイミングが違います。ここのところを注意してやってください。はい、じゃあ三日月返しと水月返しです。ピンチ。はい。レディ。はい。必ず逆だったら引くんですよね。順はなおさら連攻撃があるんだって。こうするとたとえ差し替えていっても必ず引いて運が通る。いつまでもこれやってちゃいかん。だから最初は軽く引いてやってみる、ね、どうしてもこう構えていて、ね、ついてもらって触れながら入る、こういうタイミングだよな。早いですね。拳狙って受けていきますから、パッといった時、もうこれは入った時には平剣が入ってダウンというふうになる。で三日月の場合はこう入るんですね。で持ってきますね。これは五の線、完璧に五の線なんですけど、でも触れるのは手首で、こういうところをゆっくりと、ね、引いてもらっても、そのタイミングでどうやって体の線で水月が入るのか、どうやったら五の線で押さえといてこれが出ないようにしといて持っていくかという練習を積み重ねてもらったらいいです。